それでは射撃をご覧いただきます。 81mm 迫撃砲が着圧射撃を三段山中央左に、 120mm 迫撃砲が鋭火射撃を三段山中央付近に行い、同時に軟弱させる射撃要領を3回続けて行います。
射撃援護のもと、不戦状態の9人式地雷原子炉車が左の台および右の台で処理用ロケット弾の投射準備を開始しました。74式戦車小隊が障害処理を妨害する砲台の敵戦車を射撃します。本日は